ヴィッセル神戸小川圭次郎、大事にしている言葉。小学生の時はみんなリフティングをやってたんですけど、まあ、なかなかリフティングが回数を簡単にはこなすことができなかったので、まあ、なんでこんなことができないんだとは思ったんですけど、まあ、リフティング、ね、すごい練習しましたし、目標も決めてるんですけど、それにはまだまだ遠く及んでいないので、やっぱり努力をすることをやめてしまったら成長も止まると思っているので、絶対そこは、まあ、死ぬまでですね、サッカーに関わらず何でも何かを成し遂げたかったら努力しないといけないと思っています。まあ、昨日の自分より今日明日もっと上手くなるためにやっていきたいとですね、努力。次回はセレッソ大阪、田中裕介です。ぜひ見てください。